オッケー、やろう。途中で右、真ん中ぐらいまで来たら右、左左、顔左向けて、顔左向けて、前向いて、前向いて、前向いて、体の方がコンディションに合わせてスピード作れよ。ちょっと足毛悪いなってやつは流していいよ。格闘技のラダーはこの顔の向きだよ。大事なのは顔の向き。秒速でできるかどうか。顔の向き変えろ。途中で変えろ。そうそうそう、前向き。ラダーとかも動いてる途中に顔の動き変えたりして、顔の動き変えると前後左右が変わるわけだから、そういう風にしてスイッチした感覚を作ってそれに慣れる練習。自分がキルクリフ行った時に感じたのは、やっぱ海外の選手の方がそのスイッチして殴ったりとか歩いてきながら打ったり得意な人が多いなって感じて、日本は割とそのしっかり形のある伝統的な打撃の形、キックボクシングとかボクシングの影響が強いんじゃないかなっていうふうに個人的には思ってて、でもやってくることはどんどんその海外でももちろん日本の中でも増えてるから、自分なんか特にスイッチしながら戦うから、ああいうトレーニング入れてもらってもっと自分の動きの幅が増えた感じがする。外側取ってたんだよ。一番右ストレート食らいついて相手の近いところ、ジャブから1個離れるだったら一番強いからチョンチョンチョンで入っていきます。で右でコントロールして右ストレート誘導してターンしてっていうのが1個ね。でもう1個がワン、ツー、大外取って、これは相手のストレートの軌道よりもだいぶ外で、この足をそのままこっちに向けてサイドからテイクを取るっていうのをフォームにこれ最近よくやるのはドリル練習、特に MMA すごい進化も早いから、昔はみんな結構自分の決まった構えがあって、オーソドックスの人はオーソドックス、サウスポーの人はサウスポーでやってたけど、今は結構みんな歩きながら殴ったりするし、オーソドックスの人がサウスポーになったりするし、そういう変化が結構あるから、そういうのが入ってくると一気に自分が考えなきゃいけないタスクとかが増える。でそれに対処するにはどうしたらいいかっていうことを堀江さん教えて、それをみんなでやるし、対処するんじゃなくて自分がそれを使って逆に有利に進めるにはどうしたらいいかみたいなこともドリルでやる。一番美味しいやつですね。で、相手リドルとかで牽制してくる相手に体の向き変わるってやっぱり大事だから。わかる？要は相手が長身の相手で、リドルをすごいぶっていくような選手だったら、腹を向けてるってことが狙われるわけだから、こういうふうにすれば背中になるでしょ。こういうふうにしょっちゅう腹側を変えるっていうのはすごい大事で、しかもで
ね、打てる位置を減らすことができるから、特に蹴りでコントロールしてくれる選手、自分が取りたいのにめっちゃ嫌な軌道で蹴ってくる選手だから、体を使えないと動けないですね。こういう競技ないから競技でこれもあまりできるわけです。いい感じ。今の動きを変えたいとコントロール。OK で最後今のやつをフレームのスイッチでやる。実際に初めは触ってで、このイメージができたら触らない。そうすれば空間をずっとアウトリング作る感覚が分かるし、手を伸ばしてなくても要はこういうイメージで動けるっていうのができてくる。初めは触って、まあなんか普通に触れる手またこれが一番自然かな。これが自然かな。でその後は触ってる風に動いて簡単にやって作れる。いやそういうことフレームのスイッチね。フレームのスイッチワークをアングルで作る。フレームのスイッチはアングルで作りながらフレームをしながら自分を安定した一番もらわない位置に進んでくる。そう肩を前後させるだけ。そうそう今みたいに肩を前後させるだけ。手が伸びてる風に考えれば。はい。そうないアングルにラスト。OK、大体取り方は分かったから。で、そこで立ち慣れておくと、たまたま相手がスイッチして見えた時とかね、なんか相手の方がスイッチしてくれたから見えたなとか、ここ立ち慣れてるなって、この景色見たことあるな、ここからストレス出たらいいよねみたいなのは慣れておけばいいよ。はい、コンディショニングのトレーニングはそういろんな種類があって、物を投げるやつだったり見て判断するやつだったりバランス取るやつだったりいろいろあって、当然最初は投げて取るやつとか結構できないのあったけど、やってるうちに意外とできるようになってきた。で面白いのが結構ずっとみんな似たようなメニューやっててもやっぱり得意不得意がある。この人だったらこれはすごい得意とか、例えばジョージさんだったら色見して言うやつとか数字見して言うやつとかもう信じられないぐらい早い。俺はなかなかやって最初よりはだいぶマシになったんだけど、未だにそのジョージさんとかのレベルには追いつけてない。逆にただバランス取るだけだったら、そのボードの上乗ったり綱渡りみたいに木の上だったりするやつだったらトライブの中でもかなりうまくできる方だって、やるメニューはみんな決まってるんだけど、大体選手によって得意不得意があるから、そういう中で他の選手やってんのを見て、自分と比べたりして、なんか平均的にみんなこれできてるけど俺あんまこれ得意じゃないな、ここ苦手なんだなっていうのを把握して、そしたら一人の時でもできるようになったらそれ重点的にやってその課題を克服したり、逆に得意なとこがあったらトレーニングを自分で勝手にいじくってももちろんいいから、難しくしてみてできるように練習するとか、そういうこともできるから、そこが個人でも工夫できてすごい面白いなと思う。このコンディショニングのトレーニングは。グリーン、色、青、カラー、グリーン、カラー、エロ、色、赤、リード、グリーン、リード、グリーン、カラー、4で、黄色、4で、赤、カラー、グリーン、
はい、正解です。レッド、赤、イエロー、ブルー、グリーン、グリーン、色、黄色、4で、黄色、4で、緑、グリーン、グリーン、イエロー、カラー、ブルー、色、黄色、カラー、イエロー、4で、赤、グリーン、ブルー、グリーン、ブルー、グリーン、グリーン、14、283なんとか4。5しか見えない。あといいよ、56なんとか1よ。今日全然見えない。自分最初空手やってて、普通のクラスでマスパーリングとかやるんだけど、体に力入っちゃって長男さんとかその時教えてくれてるインストラクターの選手とかにもっと力抜けってずっと何回も言われ続けて、なかなか治んなかった最初は。でももちろん堀江さんのトレーニングだけじゃないけど、堀江さんが与えてくれる視点は他の人とちょっと違くて、ただ体その力入れるなだけ意識してもなかなかとっさの時ってどうしてもそれこそ反射で力が入っちゃうもんだから、そういうのを取り除いていくトレーニングもそうだけど、その自分の中でイメージする動きを堀江さんは教えてくれて、例えば日本大体そうだけど軽量級の選手がうちのジムも多くて、でその人たちに結構早く合わせなきゃいけないから自分も早く動こうとして、けどでかいのが早く動こうとしても限界があるし、なんか無駄に力が入るだけだから当然うまくいくわけもなく、で堀江さんがあえてゆったり大きく動いてみ言われて、ゆっくり動いたら攻撃当てられちゃうじゃんって思ったけど、やってみたら意外と自分の懐が深くなって相手も入りにくくなったからゆっくりでも通用した。そういうのがあって、堀江さん自体格闘技がめちゃくちゃ好きで UFC とかもすごい見てるから、そういう新しい技術とかあったらその次の週とか UFC 見たとか言ってくれて、でお互い話したりクラスの時にもこうやって教えてくれたりする。そういう面でなんかすごい助かるというか、違う視点を与えてくれたから、それでまた自分が格闘技見るのが楽しくなって、もちろんやるのもだけど一つ楽しみ方が増える、そんな教え方をしてくれるかな堀江さんは。OK、いや最後みんな集まって、こういうのとかやって、目のね使い方が左右で変わったら、こっちもこっちもそんなに変わんねえな、ね、たまたま対戦相手によってめっちゃカーブ蹴られちゃって、やば効いちゃった、やばもうこっち出し前です無理だわと思った時に役立つかもしれないしっていうちっちゃなアクセントがあるかな。別に試合中使うと思う。 OK、いやー、よっしゃはい。編集で全部伝える。OK です。し
だぞって彼ら